デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。ダイソン SV12 の互換トリガーを交換する方法を見ていきましょう。まず、必要な工具を準備します。プラスドライバー、トルクスドライバー、クリーニングクロスを用意してください。これらの工具は、作業をスムーズに進めるために不可欠です。次に、ダイソンの本体を分解します。まずは、トリガーの周囲にあるネジを外します。プラスドライバーを使って慎重に外してください。この時、ネジをなくさないように注意しましょう。外したネジは、後で再利用します。トリガーが外れたら、内部を清掃します。ホコリやゴミが溜まっている場合があるため、クリーニングクロスを使って丁寧に拭き取ります。内部を清掃することで、新しいトリガーが正しく機能することを助けます。新しいトリガーを取り付ける準備が整ったら、互換トリガーを本体に取り付けます。取り付ける際は、位置に注意して、しっかりと固定されることを確認してください。ネジを再び使って、トリガーを固定します。この時、必要に応じてトルクスドライバーを使うと良いでしょう。もしこの作業が難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。お客様の手間を省くために、義務のない専門診断を受けることもできます。すべてが取り付けられたら、動作確認を行います。スイッチを入れて、トリガーが正常に機能することを確認しましょう。問題があれば、再度分解して調整する必要があります。電話不要、移動不要で簡単にサポートを受けられますので、安心してください。最後に、修理前の見積もり提供を行っていることもお知らせします。お客様のニーズに応じたサービスを提供できるよう努めています。これでダイソン SV12 の互換トリガー交換が完了しました。必要な時に、私たちのサービスをご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。